こんにちは。CDI キャリアスクールの阿部ちゃん先生です。今日は AutoCAD 2024を使って図面枠とか記号に使える属性付きブロックを練習してみます。AutoCAD の2024を使ってこれから属性付きブロックの練習をしていきます。ここにあるのはもうすでに属性付きブロックとして登録している A3 サイズの図面枠です。4つの項目のところにこのデータをですね、ブロックを挿入するときにこの文字をですね自由に入力することができます。登録するブロックは1つで挿入するときに、文字を変更するのでとても効率的にブロックを使うことができます。A3 サイズの図面枠を今作っているところです。はい、この図面枠の右下にあるこの欄ですね。これを表題欄と言います。で、表題欄には図面情報をここに記載しています。今回はこの表題欄に書く文字を含めてこの図面枠全体を属性付きブロックとして保存します。この表題欄を属性定義をしていきます。属性定義はホームタブ、ブロックパネル、この三角ボタンをクリックします。はい、この左から2番目、属性定義を、次に属性定義のダイアログボックスが開かれます。左側のモード、はい、位置を固定にチェックです。挿入点、画面上でして、ここにチェックします。次、右側の方、属性、名称のところですね。今回は、まず1つ目、学校名のところに属性を入れますので、名称は学校名にします。全角で学校名。で、プロンプト、これは初期値です。ごめんなさい。プロンプト、これは入力するときのメッセージですね。学校名はクエスチョン。はい。で、規定値、これが初期値です。CDI にしますね。CDI キャリアスクール。はい。で、次、文字設定。位置合わせは、今回は真ん中、中央にします。そして文字スタイル。これフォントですね。はい。フォントは MS ゴシックが多いんですが、今回は MS 明朝にします。微尺度対応は使いません。はい。文字の高さ。はい。ここを3ミリにします。回転角度は水平なので0度です。これで OK です。はい。そうするとこのようにカーソルにプロンプトがくっついてきます。で、ここでこの枠のですね、この枠の中央に配置するためには、左手でシフトキーを押しながら、右手のマウスで右クリック、そして2点間中点。これを選択。はい。枠の左上をクリック、右下をクリックです。そうするとこのように枠の中の中央に文字が配置されます。で同様に他のところもですね、属性定義していきます。これで表題欄に記載する、属性が入力できました。今度はですね、もうすでにこの図形は作成しておりますので、この図形とこの属性定義したこの文字群ですね、これらをセットにしてブロックとして登録するわけです。ホームタブ、ブロックパネルの作成。はい、でここに、図面枠で。今回 A3 サイズなので A3 にしておきます。で、起点は XYZ。要は、この原点に起点を決めます。原点っていうのはどこかっていうとですね、この X と Y のマークがあるところ。ここが原点になります。オブジェクトを選択のボタンをクリック。属性定義、入力する順番にクリックします。学校名、名前、図名、尺度。この順番でクリックします。で、次に図形をすべて交差選択し、エンターキーで書く。保持ブロック変換削除。これは前の
ブロック練習の時にやりました。動作、移尺度対応はなし。XYZ 均一ですね。分解許可。はい。これで OK です。はい。で、次に、このように属性、登録するとです、属性編集ということで、学校名は名前、阿部ちゃん先生名は1回平面図。尺度は100分の1ということで、最初の初期値ですね。これが入力されています。で、もしここで変えたいときは、ここをクリックして文字を変更すればいいわけです。で、OK です。はい。そうするとこのように、もうすでにこの図面は、ブロックに変わってます。はい、ここですね。ここのプロパティのところが、このブロック参照にもうすでに変わってます。後で修正する場合はどうするかっていうと、この属性付きブロックのところをダブルクリックします。そうするとこのように拡張属性編集っていうダイアログボックスが出てきます。この属性のところはこの名称を変更するところになります。例えば図名のところの1回平面図を2回に変えたい場合はここをクリックします。そうすると下の値のところに1回平面図と出ますので、ここ1を消して2にします。そして適用。2回平面図に変わって、こちらの方も2回平面図に変わるわけです。このフォントを変えることもできます。はい、こうダブルクリックします。名称の変更じゃなくて、文字の大きさとか色とかですね、そちらをフォントを変えることができます。それはこの文字スタイルの文字オプションのこのタブをクリックして、例えば文字スタイルをですね、MS ゴシックっていう風に変えると、MS ゴシックに変わります。そして文字の高さを、ここを2に、このように変えると、移尺度対応をやめて、適用ってやると2になります。この阿部ちゃん先生を変えたいときは、ここをダブルクリックして、この名前が阿部ちゃん先生になっているので、この文字、そして文字スタイルを MS ゴシックに変えて、文字の大きさは 2mm で適用にすると、このように文字のフォントと大きさが変更できます。皆さんいかがでしたか？この属性付きブロックを使うと、とても効率的に作業ができると思います。ぜひ使ってみてください。ご視聴ありがとうございます。